8000でしたね。はい、さあやられちゃったと。テンポよく何曲、うん、親はホリドラがウーワン。さあどうだ、悪い悪い、あでもドラ受けてきましたね。ドラ受けてきたけど悪い悪い。じゃあここは、ここも悪い、悪い、この2人が悪いのはきついですね。はい、1万点台の2人ですからね。はい、まあ、ということは勝ってる人がいいのか。はい、どうだ、あれ、まあそこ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 ですけど、なんかまあでもドラ含めて両面3つあるし、はい、じゃあここ、ここがまあ一番いいですか、まあ、一番いいのは橘選手見えましたね。あ、なんかただ圧倒的にいい人がいないのが、そうですね、堀中林にとっては朗報ですよね。もしかしたら積も次第で、うん、そうですね。ただ中林選手はもういきなり両面ぶち壊して、確かにちゃんたか国士かみたいにやってるんで、うん、おこれ鎮痛かな、ピンズ、あらピンズ教に入信を、これは行くんじゃないですか。はい、入れてくださいと、うん、さあ中林はもう真ん中から切ってく、はい、うん、なんか立花選手がいいですよね。やっぱすくすくと育ってね、育ってますね。ブロッコリーがどんどん収穫時期になってきた、はい、堀選手ね、前節めちゃくちゃ負けたんですけど、確かにもうこんなに負けたことは競技人生でないと言ってたんですけど、はい、その流れ引き継いでますね。今んとこ何もできてない。確かにフラストレーションたまりますね、2節連続は。リャンワン切った、守備的、ほう、守備的、これはめちゃくちゃ守備的ですね。おやっぱり現状トップ目というのもありますね。現状トップ目がかなり比重大きいと思うんですけど、うん、はい、立花選手の手って頭がないんですよこれね、はい、だから頭欲しくて、で頭はできればタンヤオハリ作りたいんで、はい、リャンワンってね、3ワンもリャンワンもかなり嬉しいところだったんで。ただドラドラになりましたよ、まあ、これ9ワンかペイですけど、はい、これチーソー切りはね、さすがにもう守備的どころの騒ぎじゃないんで、うん、まあ、9-1が親に通ってるけどペイはションパイ、うん、どっちの方が安全の高いかなっていう比較ですね。はい、ペイとしていきました、うん、あ、9ピンも引いたよ。修練ポートの夢もかすかに、あらららら、ら9ピンは場に1枚出てますね。いいピンも出てるけど持たれてはない、はい、一応。あ、じゃあ引いてくるだけっすね仕掛けどうするんですか。まあ9ピンとかはこれ全部抱くんじゃないですか。お、あ、リャンピン、あれあれあれ、中レは遠のいたけど、なんか上がりが近づきましたね、はい、ポンポンで関数ピン連敗できる。もう、お、しかもね、比較的ポンしやすい。お、なんか中村さんドラドラになった、突然ドラドラチートイツ、ドラ0枚から20連続引きましたね、はい、ということはドラはもう立花と中林で独占してる。そうですね、立花選手はめちゃくちゃ守備的にやってますね相変わらず、はい、松本はドラいらないのよこれは。そうです、むしろ来なくてよかったみたいなね、はい、来てポンされるの嫌だったんで、堀選手はドラめちゃくちゃ欲しい、はい、いいけど2回欲しいですよね、めちゃくちゃ欲しいけど1回も引けないんですよね、はい、これ絶対。さあグッとね、うん、あ、サンスも切るの、そう、わめちゃくちゃ守備型ね、ドラドラなんでもうちょっとこう目いっぱいいくパターンもあるとは思いますが、ここはもうさあ、そしてローピンポン入る、はい、さあ松本イーシャンテン、スーピン層で切んないとローになるけど、多分ローピン切ったら次スーピンという流れでね行くんで間に合うと、はい、先に処理できましたと、はい、さあここは何か重ねていきたい中林、うん、さあそして立花、なんだチーピン、ローピンポン入ったんですよね今。うーん、で地元は鎮逸っぽいし、本逸鎮逸の仕掛けで、まあ、パワー1とか Q1 切るのが普通だけど、 Q1 で親のゲームってずっと切りたくないんで、パワー1になるかなと。なるほど、これででも立花も結構仕掛けで単ヤオも見えていくと思いますね、はい、ましたもんね。これでロー1ポンして Q1 切って、 Q1 切ってパーピンはまだ残しとくと、うんうん、一応ワンチャンスなんで、親リーチ来てもちょっと切りやすい牌なんですよね。うん、あ、松本はチュンを先に切ってチュン1残しましたよ、はい、これもチュン1安全牌なんですよね、はい、チュンがちょっと国士みたいな人いるんで、うん、ちょっとだけ持っとこうかなみたいな。あ、ここですね、国士みたいな人、そう、先に切っとこうかなみたいな、持っておきたくないなっていう感じですね。うん、いやこれ立花選手結構きついね、ウーワンがもちもちですもんね。あ、確かに、でチーピー1枚ゲーローピンポンされてる、はい、
まあ、もっときついのこっちだけど、おお、こっち引いた、すごいすごい、リーチありました。間違い、官労層2枚切れ、はい、もう止まってくれお願いだっていうリーチですね、はい、場に2枚切れてますが持たれてるのゼロじゃないですか。お、二山、二山ですよ。見た目通り引き算打法、確かにみんなあんまり持ってなさそうな捨て牌はしてますね。確かに、うん、これ一発積もって裏位置とかしたらもうたまんないですね、はい、どうだ、ああパソコンね、まあまあまあ、これも足止めしたかったね。あ、そうですね、この一巡の足止めがテンパってるじゃんこの人、すごね、えダメだったら2人がテンパしましたよあれ初って誰か持ってた、さあ初短期のチートイドラドラリーチ、誰も持ってなくないですか、あれ、あ、テンパってる、ロピン引いて、ええ、リャンソー対ローソー対初短期、初三山、あれローソー二山、リャンソーは、リャンソー結構切れてるけど、リャンソーも三山、うわー、どれだどれだ、あ、キューペポー関数ピン、これは一山、これは一山、これは一、え、でもみんなある、1234みたいな、全員テンパイ、全員待ち山ほどある、あ全員ある、もう大変大変、誰が勝ってる、これは流局はないですよね、ないない、流局はない、流局はしない、これはしない、ワンパイ限界があるんで、はい、収納できる範囲の、あ、でも止まるかもしれない、だってこれおかしいから、ションパイこれやばいっすね、中尾選手おかしい、絶対チートイツっぽいんですよ、酷使じゃないんで、じゃあ E ピンとかになるんですか、 E ピン短期もなくはない、 E ピン番に1枚自分で2枚持ってる、立花には現物3ピンが通る、リーチ2人には、そうか、立花さんには3ピン取ってないけど、まあそれ目をつぶった、これ初ね、数ピン2枚切れの関数ピンなんで大したことないんですよね、待ちが、でも陳逸ですよ、でも待ちが大したことなくて、初の危険の S 級だと思うんですよこれ。松本現在3着目、上がればトップですよ、いやー、いかない気がするなこれね、中林さんにかなり危なそうに見えるけど、チートイツで初が統一だと仮定すると初通るんですよ、あー、はいはいはい、だから行く可能性もある、中林さん統一でしょと、あなたチートイツの統一初でしょと、うん、初短期じゃないでしょみたいな、はい、でも分かんないですよね。さあどうするヒットマン、何がベストバランスだ、いやでもなんかね、行きそうな気配はある今、うん、いや迷ってますもんね、うん、めちゃくちゃ、この発は基本的に中林さんだけなんですよ、あ、いった、そういった、これ当たる、これはリーチチートイドラドラ、裏は乗らず8000の上がり、いやすごい戦いだったな、いや面白かった、はい、全員撤廃ですよ、初が3枚、リャンソー3枚、ローソー2枚、スーピー1枚、いやもう全員の顔写真の全員撤廃って、あのアウトレイジのポスターみたいなの作りたいぐらいの確かに、いや面白い戦いだったな、マージャンすりやろチャンネルの動画をご視聴いただきありがとうございます。麻雀に関する動画をほぼ毎日アップしております。チャンネル登録、高評価、コメント、 Twitter のフォローなどよろしくお願いします。また概要欄に麻雀プロ団体ライブチャンネルのリンクを貼っておりますので、そちらもご覧ください。リーチ。